Oke, okay, halo semuanya. Selamat pagi, siang, sore, malam ya. Kapanpun kalian menonton, selamat datang ya di channel saya. Bersama saya Aris. Oke, okay, untuk video kali ini kita melanjutkan video Genshin Impact yang sebelumnya ya. Sebelumnya kita udah menjalankan Archon Quest, tapi kita belum bisa melanjutkannya ya, karena kita perlu menyelesaikan quest lain terlebih dahulu. Oke, jadi karena kita nggak bisa melanjutkan Archon Quest-nya, untuk sekarang kita bakal memainkan story quest ya. Story quest punya Ayako, punya Ayaka kami satu. Oke, kita langsung aja ya. Permintaan pribadi. Oke, kita disuruh meninggalkan Kokomore Tihos. Apakah langsung ada cutscene? Nah ini ada apa? Permintaan pribadi ya? Bisa tolong ceritakan lebih detail? 先日、古い蔵の中からお母様が残した手記を見つけました。そこには、お母様が書き留めた様々な指示が記されていたのですが、 その中に私の聞いたことのない人名が頻繁に出てきていて、とても気になるのです。お母さんの友達じゃないか？ Ya, kamu benar-benar belum pernah dengar namanya sekalipun juga. 両親が亡くなってからすでに何年も経っているとはいえ、関わりがあった人物については私もお兄様も大抵は存じております。 ですので、この名前も聞いたことのないお方が非常に気になるのです。ぜひお会いしてみたいと思い、手記には相手の名前は椿と書かれていました。お母様から高く評価されていて、個性的で遊び心あふれる方だったようです。聞いた感じ、女の人の名前だな。はい。 Iya, kamu ingin kita melakukan apa? Kami satu. いえ、手土産を用意していただきたく思ったからで、それと、 Emangnya kayak gimana sih kakaknya ayah kayak lu nggak kelihatan? Jadi kamu mau meminta tolong padaku orang asing? あなたは礼儀作法に詳しく 人を思いやる心を持った優しいお方です。それにとても頼りになりますし、あなたといると安心できます。おお、手土産の用意ならおいらたちも手伝えるぞ。報酬はそうだな、うまいもんをごちそうしてくれるだけでいいぜ。それは良かったです。もともとこの機会を利用して お二方と一緒に歩きたいと思っていたのです。よろしければ一緒に行動しましょう。もちろん、いいやな。Boleh juga, boleh saja. ありがとうございます。では、早速出発しましょう。まずは小倉屋へ。お、行く。
Oke, kita bakal ngebantu Ayaka ngapain tadi? Menemukan apa gitu ya? Pergi ke Ogurayun. Oh, dekat. Kita belum ke tempat menarik sama sekali setelah kita tiba di Inazuma. Kamu mau pergi ya, Kak? Cigaimasu. Mataksi wa tada omatsuri wa Inazuma de yoku okonawarete iru node mataksi tachi shabugyo no mono wa sude ni sono yona fushu ni narete iru to iitakatta no desu. Kono shiki ni naruto Inazuma no tami tachi wa mina omatsuri ni sanka shimasu.それと同時に治安維持も難しくなり、もちろんお祭りは賑やかで楽しいものなのですが、私たちにとっては心配すべきことでもあるのです。あ、仕事ばかりに気が入ってしまい話がそれてしまいました。すみません。私が行きたかったのはその隣の店舗です。この看板を見に来たんじゃないのか。じゃあ早く店の中に行ってみようぜ。新しいお着物ちょっと見ていきませんか。あら、神里様に異教のお客さん方、小倉屋へようこそ。布地と着物のあつらえ、どちらこそもね。神里もがペンクシリ、こんにちは。こちらに着物の裁断図があるのですが、見ていただけないでしょうか。あ、でも、ビキン、イトヤ。バチュ。どれどれ。おや、これは。見ての通り、こちらは。とても素晴らしい裁断図じゃないですか。神里様、この着物をあつらえたいということでよろしいでしょうか。はい、お願いします。神里様がうちに来て着物の注文をするなんて、小倉屋にとってとても光栄なことです。ただ少々厄介な問題がありまして、その着物を作るには芸商花で作られた絹が必要なんです。稲妻にある絹の多くはリーユエコーから輸入されたものなんですが、今は神里様も知っての通り、稲妻は今鎖国状態にあります。Tenang saja, aku punya banyak. 服飾界隈も大きな影響を受けています。高級な布地が手に入りづらく、着物のあつらえも長いこと保留にしてきました。しかし、お客さんがご自身で布地を持参できるのでしたら、着物を作ることはできますよ。自分で布を買わないといけないってことか。小倉屋ですら手に入らない高級布地。一体どこであれば買えるのでしょう。万国商会に行ってみてはどうですか。彼らは大陸各地に店舗を設けているので、私たちより多くのツテを持っていますよ。価格は少し高いかもしれませんが、このような時代ですので欲しいものが買えるだけで十分ですよ。稲妻で服を作るのはこんなに大変なのか。パケンサチャスラソリッドリナスマ。Oh, Rito kan pelabuhan yang waktu pertama kali kita datang ke Inazuma ya, yang tertutup. Kalau mau keluar kita nggak bisa. Arigatou gozaimashita. Nunoji o katta ato ni mata kimasu. Sono mae ni sukoshi onegai ga aru no desu ga. Ayaka no yatsu koso koso to nan no hanashi o shite iru nda? Hai.わかりました。では、よろしくお願いします。いえ、そうかしこまらないでください。正直、我々小倉屋も
すでに長いこと絹を使った着物を作っていません。それにとても綺麗な裁断図ですし、私も皆さんと同じでとても楽しみなんです。ありがとうございます。では私たちはこれで、jadi kita butuh bahan buat membuat pakaian kimono buat Ayaka ini ya. Kita bakal nyari bahannya berarti ke Rito. Oke. Ke pelabuhan ya. Untung ada ininya. Ada fast travel.紹介です。バンコク紹介、クリスを探すんだったよな。いないみたいだから周りを探してみようぜ。kita kemana nih? Aduh nyangkut tadi. Oh, Kirusu. Ada Kirusu tuh depan.こんにちは。それに旅人さんもお久しぶりです。近頃は離島から離れたみたいですね。いや、でもそれは以前はどうもあなたのおかげで私たちの商売もまたうまく回り始めました。あれ、ところでなんでこんなところでぼーっと突っ立ってたんだ？何かあったのか？それが、お恥ずかしながら、バンコク商会の貨物が浪人に奪われてしまったのです。あ、beberapa barang dicuri, dicuri. Barangnya apa yang dicuri? Beberapa potong kain sutra. Wah, kain yang kita butuhkan dicuri ya. Dicuri sama treasure holder kayaknya. Kayaknya. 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 Dicuri sama treasureこれを売って商売をしようと思ったのですが、まさかそんな時に、あの浪人たち、貨物を奪うとそそくさと森へ逃げていきました。私も被害届を出そうと思ったのですが、あなたも知っての通り、私たち外国の商人はあまりよく思われていません。勘定奉行の方々は私たちの話を全く聞かないどころか、もっと不運に見舞われればいいとさえ思っているでしょう。私も個人的に勘定奉行のやり方は認めていませんが、それでもここは稲妻です。クリスさん、発言にはご注意ください。あ、申し訳ございません。つい愚痴をこぼしてしまいました。今のところ良い案も思い浮かばず、我々商会の人間だけでは貨物を取り戻すことも難しい。はあ、この損害はきっと運命によって定められた避けようのないものだったのでしょう。正式な手続きはできませんが、遺失物の回収を手伝うことはできます。Oke, kita berarti misi kita selanjutnya mencari barang yang hilang punya Kirusu ya. Yang benar. はい。しかし、個人名義でこのことに対処するとはいえ、私の一元一行は多かれ少なかれ、商奉行と神様家の印象に関わってくるでしょう。カインショトラヤンディチュリ。そのことだけが少々不安ですので、このことはどうかご内密に。それと、人生において困難に直面したとき、必ずしも誰かが手を差し伸べてくれるわけではございません。あなたの万国商会という立場を鑑みて、私から助言がございます。不必要な損失を避けるためにも、今後はより一層注意を払っておくべきでしょう。はい、必ず。しかし、
お手伝いいただけるのはありがたいのですが、これではあなた方に面倒をかけるのでは。万が一勘定奉行のお方があなたに対して何かよからぬ考えを持っていたら、それにあなたは民衆の間でも高い評判を持つお方、我々のような一般人のために損害を被る必要はありませんよ。ご冗談を。何を言おうと私は上里家の長女、勘定奉行の方たちに私の行動を言及する資格はございません。おお、terdengar hebat sekali。感じる発言、これが両家のお嬢様ってやつか。クリスさん、貨物が奪われた具体的な時間、場所、paling treasure order ya kayak biasa。Ntar kita ngelawan dia。なんとお礼を言ったらよいか。時間は2時間前、場所は。よろしく menjelaskan keseluruhan cerita perampokan ini。perampokan。私と一緒に現場まで行き、調査をしましょう。よし、出発。OK、ayo berangkat。Oh, jauh juga ya. Kita teleport aja. Otonashiku tsukamare, kosodoromi. Sonna ninzu de nani ga dekiru to iu nda? Negoto wa nete kara ie. Nani wo jishin manman ni sonna koto wa?なんてやつらだ。何か間違ったことを言ってるか。じゃあ聞くが、お前は他国から来た商人だよな。万国商会、稲妻の地にみすぼらしく寄生する害虫どもめ。お前らが今まで誰かに助けられ、一度でも守られたことなんてあったか。自分の立場もよく分かってないようだな。この稲妻ではお前たちみたいな無力な商人が駆られるのは当たり前だろ。おのれ。おい、よそ者、一つ交渉と行こうじゃないか。わけだ、リアもうブランパスや。もうブラシャンク、ブラシを買うってのはどうだ。血まみれでここを去るよりはマシだろ。いい加減にしろ。私は諦めるしかないのか。お待ちください、クリスさん、モラを渡す必要はございません。しかし、私たちの約束を覚えていますか。あなたはこの剣を他言しない。私はあなたのためにこの件を解決すると。はい、そうでした。ではあなたは安全な場所へ避難し、自分の身を守ってください。わけだ、バカル。ここからはディアや、ラワン。私が約束を果たす番です。命を捨てに来たか。運命に逆らえません。Rasakan upeku. Oh, pada bantuan datang di mana? Oh, ini.Untung aja di sungai ya, jadi pada nge-freeze. Oke, beres.
Ah, luar biasa sekali, Ayaka. Iya, tondemo gozaimasen. Yaru beki koto o yatta made desu. Kamisatsu-sama, tabibito-san, okega wa arimasen ka? Daijoubu desu. Shinpai nasarasu. Ano rounin tachi wa nigete ikimashita. Kamotsu ni kamau yoyu mo nakatta yō desu. Nusumareta mono wa subete koko ni arimasu yo. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Nakami ga bushi ka go kakunin wo. Ro ya to. Hai, machigai arimasen. Subete bushi desu. Yokatta. Hayaku kinu o kao ze. Kinu o? Masaka minasan, kochira no shina ga hitsuyou datta no desu ka? Hai. Oshisharu toori. Machigai gozaimasen. Kita cuma mau beli kain aja susah banget sampai ngelawan-ngelawan penjahat ya. Tatoe omae ga otoshita no ga ninjin demo kyabetsu demo oira tachi wa tedasuke shita zo. Yakuni oira tachi wa un ga ii tte omotteru kurai da. Mou sukoshi okurete tara kino wa kae nakatta kamoshirenai kara na. Minasan. Hontou ni nan to ore o mouseba ii no ka. Minasan. Kinu ga hitsuyou nan desu yo ne. Imasugu hitomaki yoi shimasu. Wah, kita dapat gratis. Arigatou gozaimasu. Ikura deshou ka? Anata wa watashi no onjin desu. Mora wa torimasen. Sashiagemasu. Ie. Sadamerareta gaku wo shikkari to oshiharai shimasu. Shoubai ni kurou wa tsukimono desu. Paimon-san ga itta you ni, watakushi ga anata wo tasuketa no wa 利用するためではございません。この絹は通常の価格で私に販売してください。気を使うことはございません。本日この森では何も起きませんでした。そうでしょう。皆さん、感謝の言葉もありません。本当にありがとうございます。このご恩は決して忘れません。私はこれから荷物を紹介へ運ばなくてはなりません。お先に失礼します。今後何か必要があればこの万国紹介のクリスに何なりとお申し付けください。はい、絹をお売りいただきありがとうございました。あ、kita sudah dapat bahannya. Berarti sekarang saatnya balik ke Minasuma City ya. Aku membeli kain lalu Kirishi mengucapkan terima kasih.お手伝いありがとうございました。手だぶる瞬間、手だ幸子。でも、あの浪人たち、お前を知らなかったみたいだな。あいつら、神里家のお嬢様に会えるような身分じゃなかったってことか？そうかもしれません。私にとっては良いことです。本日の出来事を、多くの人に知られるわけにはいきませんので。ひひ。お前みたいな大物がクリスを助けるなんて人が良すぎるぞ。そんなに褒めないでください。私はただ誰にでもできることをしたまでです。私の立場上彼の手助けをするのは確かにあまり適切ではないのかもしれません。しかし今回のことは身分や階級などとは関係なく私自身の意志で困っている一般人の方を助けたまでのこと。なぜなら私は心の奥底では民が困難に遭う世の中を正しいとは思っていませんので。あ、申し訳ございません。このような無駄話を。テラマサラ、お村屋へ戻りましょう。苦労して手に入れた絹を店主に渡さなければ。Oke, kita udah dapat kain sutranya ya. Oh, kita ngelawan musuh satu dulu nih. Oh, beku. Oh, rasakan.
わだらぎ。Ah, kameranya nggak bener banget sih di sini. Oke, kita langsung aja teleport ya. Gak usah lama-lama. に在庫はありました？はい、手に入れました。これを。よかったです。絹以外の材料は店にあったはずだから、材料の確認をしてきます。すぐ終わりますので、皆さんはここで少々お待ちを。絶対あるよな。もうこれ以上足りないものがなければいいのですが。そういえば旅人さん、実はかねてよりあなたにも新しいお着物を用意したいと思っていたのです。わあ、kita dikasih pakaian. Hanya saja aku tidak tahu pendapatmu mengenai pakaian model Inazuma. Kamu baik sekali, tapi pakaianku yang sekarang sudah cukup. そうですか。Pakaian ini sangat berarti bagiku. そうでしたか。やはり優秀な旅人さんは自分なりの規則と服へのこだわりをお持ちなのですね。外にいる以上仕方がないこともあるんだ。でもオイラは稲妻の着物を試してみたいぞ。mereka apa mereka punya ukuran untuk paimon? なんだよ。作ろうと思えば作れるだろう。あなた方の掛け合いは本当におかわいいですね。私はただパイモンさんが欲しいというのなら、他の方に頼んで服を作れると言いたかっただけです。あやか、かむ terlalu baik。そうですか、わかりました。旅人さんの言う通りにしましょう。そういえば他の国の方は普段どのような服を着ているのでしょう。mereka berpakaian sangat aneh。そうそう、いろんなやつがいるぞ。フードをかぶってたり、顔の半分をお面で隠してたり、クジャクのような格好をしてたり、お腹をちょっと出してたり、ピチピチな服を着てたり、みんな自由なんだ。ダメなことなんてない。ないとすれば、それは想像力の方だな。そうなのですか。決まりもなく、すべてお好みで。それはいいですね。なぜだかわかりませんが、少し憧れが。お前もそんな変なことしたいのか。画面が terbakar seperti burung merak, burung merak ね。私はただ。思いのままに振る舞える方々を尊敬しているだけです。七国を渡り歩き、人々の生活を見てみたいですね。お待たせしました。確認が終わりました。お疲れ様です。何か足りないものはございましたか？がうさんがうさな。いいえ、材料はすべて揃いました。だからきたするにやりらき。大きさは裁断図の通りになさいますか？はい、わかりました。すぐに手配します。価格はこれで。はい、ではこちらを。もし可能でしたら、なるべくお早めにお願いできますでしょうか。近頃はちょうど他に急ぎの注文がなかったので、今すぐ制作に取り掛かれます。ただ衣服の制作には時間がかかりますので、しばらく経ってからここへ受け取りに来てください。それまでどこかでご休憩なされてはどうでしょう。オイラもちょうどそう思ってたところだ。他のところに行ってみようぜ。はい、それでしたら良い考えがございます。この後は
旅人さんとパイモンさんを連れてお食事に行きたいのですが、いかがでしょう。おー、ご飯だー。 Bagus, aku juga sedikit lapar. 場所はきちんと厳選してあります。君の身料亭です。高級すぎてかしこまってしまう料亭より、親しみやすい君の身料亭の方が本日の旅程に合うと考えました。では早速向かいましょう。おお、今からもう待ちきれないぜ。おや、kita bakal makan ke restoran. Oh, dekat ya?この店か。通りに面した開放的な店だな。確かに親しみやすそうだぜ。いらっしゃいませ。君奈美さん、こんにちは。あ、神里様、時間ぴったりですね。予約してた時間通りです。はい、注文内容は以前予約した通りに、それと事前に言っておいたこともお願いします。はい、わかりました。もうすべて準備してあります。旅人とそこの小さいお客さんはこちらへどうぞ。私は料理の準備をしてくるから。旅人さん、パイモンさん、どうぞおかけください。apada perkelahian butuhkan tuan すぐに。aduh malah kecepatan。そういうことではございません。いくつか些細なことを処理し終えたらすぐに戻ります。kemana dia si ayah。 行っちゃったな。なんか急いでたみたいだけど。お二人は神里様のお友達なんだよね。私のお店の料理は庶民的なものばっかりで、高級とは言い難いけど、味には自信があるよ。気に入ってくれると嬉しいな。お店ももう長いことやってるから、神里家の方とも交流が深いの。神里家の兄弟は2人とも私の店の味が好きで、昔はよく人に頼んでうちの料理をお持ち帰りしてたんだ。でもまさか神里様が自分で店に来るなんてね。それにお友達も連れて。Oh, baru kali ini, baru kali ini dia ngajak temannya ya, si Ayaka. Berarti orang yang cukup penting. そうなの。こう言ったらあれだから、あなたたちだけに言うけど、私の知る限り神里様ってお友達があまりいないみたい。Aku tidak menyangka. どうしてだ？人もいいし、礼儀正しいし、みんなから好かれてるはずだろ？私もそう思ってたんだけど、対人関係ってそうもいかないみたい。神里様は容姿端麗で高貴な身分、それに優雅な振る舞いからまるで高嶺の花だって近所の人たちはみんなそう言ってるの。完璧すぎるのは逆に距離感を生むのかもね。普通の家の子はあの方に話しかける勇気すらないもの。あんなにいい子なのに友達ができないなんて。そうだったのか。交流は少なくとも、私はもう長いこと神里様のことを知ってるからね。あの方が若くしていろいろな責任を背負ってることは本当に尊敬するよ。だから今日は神里様がお友達を連れてきたのを見て、私もすっごく嬉しいんだ。たくさん食べてね。よかったらあの方ともっとお話をしてあげて。私たちここ一帯に住む人たちからのお願いだと思ってさ、頼んだよ。はっ？あ、あやか。ただ、あやか。ちゃっとは。すみません、旅人さん。あ、ペトロだかん。あ、ペトロだかん。その。
私と一緒にこちらへ来てくれませんか。頼みたいことがございます。すみません、急に呼び出してしまって。実はその私が先ほど作った料理が失敗してしまい。あの音は鍋が吹っ飛んだ音だったのか。見ての通り、この家は料亭の隣にある店主の私邸です。この庭も私有地で、ある特別な料理を作るため道具と食材の用意を店主に手伝ってもらったのですが。本当かばかばまさか。そうだぞ、料理が食べたいなら店で注文すればいいじゃないか。私が作りたかったのは椿さんへの手土産でございます。しゅしゃばお母様の手記には、椿さんは異国料理がお好きだと書かれていました。今回椿さんに会うため異国料理を作ってお渡しした方がいいと思い。異国料理、稲妻料理じゃなければいいんだよな。それだったら選べるものがたくさんあるんじゃないか。Yang biasa sebenarnya aku cukup ahli di dapur。私もそうなのではないかと思っていました。あなたみたいな各地を旅する方であれば、きっと様々な美食を知り尽くし、知識にも富んでいるのではと。料理を作っていただけませんでしょうか。どうかお力添えを。もちろん、お礼はきちんといたします。ちゃんとシャジャピサ。どのような異国料理なら、贈り物に最適でしょうか。おいら知ってるぞ。この類の料理なら、あれしかないよな。ピザだ。ピザ？おお、具材とソース、そしてチーズを生地の表面にのせて焼いた食べ物だぞ。すっごく美味しいんだ。Yang pengen makan siapa sebenarnya? Paimon. Kedengarannya enak. Berikan pizza kepada kami satu. Emangnya kita bisa buat pizza ya? Coba lihat.Emangnya ada pizza sih? Oh, mushroom pizza ini ya. Apakah kita punya? Pizza は焼けましたか？Kita belum punya ya. Pizza mana sih ya? Pizza ya?Ini ya mushroom pizza ya. Kita butuh apa nih? Ini tiga. Kita masak dulu nih tiga. Oke, bahan-bahannya udah siap ya. Kita tinggal ambil. Dan kita masak pizza. Pizza.Kita tinggal kasihkan ke ayah kak. Pizza wa yakemashita. Yakita, yakita. Ini dia. Kobashi nioi. Tabibito-san, yahari ryori ga ojouzu nano desu ne. Watakushi mo samasama na ryori wo tsukureru ude no sugureta ryori nin ni naritai desu. Resipi ga areba dekiru zo. Kikai ga areba.今度もっとレシピを持ってきてやるぜ。はい、一緒に料理の心得を共有できることを楽しみにしていますね。二人ともうまくできた。harusnya kita ubah dulu dari kesiang aja ya biar biar bagus kacangnya。 はい、旅人さんに手伝ってもらって作った異国料理でございます。お持ち帰り用に包んでいただけますか。もちろんです。香ばしい匂い、本当に美味しそうな料理ですね。ああ、私もこの料理をお店に出してみたいな。ふふ、作り方を教えてやろうか。え、いいのですか。だとしゃじゃ食べ物は
れればお店で販売して一番目立つ位置に広告を載せるよ。鎖国してからというもの、みんなもう長いこと新しい料理を食べてないの。旅人、本当にありがとう。私は神里様の料理を包んできますね。やることが終わったらみんなもこっちに来て。料理もできてるから。高値で売れるものなのに、それを惜しみなく共有するなんて素敵です。あ、かもプレビアン。私は本気でそう思っているのです。とても尊敬しています。あなたのような高潔な方と友人になれたこと、誇りに思います。それでこのレシピは書き写せばいいのでしょうか。オイラたちの好きな具材でピザを作りながら、その内容をレシピに書いて店主に渡そう。じゃあピザを作るぞ。一つ目の材料の組み合わせを選ぼう。Kita mulai bahan yang paling dasar, mushroom dan flour ya.ke kebik and cheese. So, itu nggak capal. Atuwa, cari hoho mau kaka nai to na. Tray ni nasete, tekido na hikagen de yaki ageru. Dekita. Kono chishin saku, kitto oira tachi no imei to tomo ni inazuma ni uketsugarete iku zo. Hai. Konna ni oishisou na ryori desu kara.間違いないでしょう。じゃあ早くこのレシピを店主に渡そう。あ、レシピは書けましたか。書けました。ありがとうございます。うわー、楽しみだな。早く新しい料理が作りたい。旅人さん、サイモンさん、お食事の時間を邪魔してしまい申し訳ございませんでした。働いた後の方が食事も美味しいから大丈夫だぞ。熱いうちに食べましょう。どうでしょうか、稲妻の料理はお口に合いますか。美味しい。これも美味しいし、あっちにあるのもすっごく美味しい。Semuanya enak. 安心しました。ところで、先ほど私があちらで料理を作ろうとしていた時、店主さんと何か話をされていませんでした。その私のことについて話していたのでしょうか。ちょっとだけ話したな。でもお前のことで嬉しかったから話しただけで、別に変なことは言ってなかったぞ。私のことで嬉しかった。やはり言ったのですね。彼女はあれも言ったのでしょうか。もういいです。私に友達が少ないのは自分でも分かっていますので。別におかしなことじゃないぞ。他の人がお前と話す機会がなかなかないだけだ。慰めてくれてありがとうございます、パイモンさん。それは全て事実です。私はあまり友達と呼べる方がおりません。普段から近くにいるのは家族や配下の者のみですので、皆さん私があなた方を誘ったことに驚いているのでしょう。あ、こうやってマンボン。そうだぞ、お前に友達はいる。オイラたちだ。ありがとうございます。私とても嬉しく思います。あ、すみません、お恥ずかしい姿を見せてしまいました。何か抱えてるなら我慢しないで発散しろよな。はい。それと私もあなた方を大切なお友達だと思っております。とても嬉しいです。いいんだぞ、オイラたちよくしてくれた人には
こっちもよくするって決めてるんだ。お前もお母さんの手記からその椿っていう人に会いたいって思っただろ。友情っていうのはいろんな人に影響をもたらすことだって。Teman ibu Ayaka, dia ingin bertemu dengannya ya. Tapi karena mati duluan, jadi Ayaka yang menggantikan menemuinya, ya. Ayaka yang akan menemuinya gitu. Sono koto ni tsuite, kantan ni dewa gozaimasu ga, aru okusoku ga arimasu.Aku siap mendengarnya. Watakushi ga omou ni Tsubaki-san wa Kitsune Shinshi kamoshiremasen. Utusan rebah. Rupa. Kitsune Shinshi? Hai. Watakushi wa sou omotte orimasu. Watakushi desu ra Okaasama kara sono youna yūjin no koto wa kikasarete imasen deshita. Sono shinpideki na sonzai. Kitto fudan dewa miru koto ga kanawanai kijin nano deshou.稲妻には古くから狐神使に関する逸話がございます。もうすでに八重宮司にはお会いしていますよね。彼女も狐神使ですよ。八重やんりセレネと推測するに稲妻の地にはまだ知らない狐神使が他にも存在する可能性がございます。そしてその椿さんこそその中の一人なのかもしれません。それって稲妻にも仙人がいるってことか。稲妻にもとは一体。稲妻に来る前はリーユエに行ってたんだ。リーユエには仙人がたくさんいたぞ。空を飛んだり地下を駆けたり水中を泳いだり土に埋まったりいろんなやつがいたな。私も本でそのような話を読んだことがございますが、実際に聞いてみるとやはり驚きを隠せません。さすがリーユエ、古くからの文化が美しき伝説を生み出しているのですね。承継の念を抱かざるを得ません。機会があったら一緒にリーユエに行ってみようぜ。あそこにはうまいもんがいっぱいあるんだ。すごいんだぞ。本当ですか。楽しみです。しかしその前に、旅人さん、パイモンさん、今回の食事は満足できましたか？もちろん。それでは着物を受け取って稲妻の神秘的な奇人に会いに行きましょう。 Oke, kita masih belum selesai rupanya ya. Kita bakal ambil baju yang tadi. Ini udah malam, kita ubah jadi pagi dulu ya, biar cut skinnya enak dilihat.Sampai jam 7. Oke, udah siang hari kan. Udah hampir 1 jam nih. Lumayan lama juga ya. Padahal quest karakter doang.神里様、こちらが完成した置物です。もうすでに畳んで贈り物用の箱にしまっておきました。それと神里様が特別に用意したあれも準備できてますよ。ありがとうございます。本当に可愛い服だったので作っててとても楽しかったです。こちらこそありがとうございました。またのお越しをお待ちしております。旅人さん、私から一つあなたへ贈りたいものがございます。ブナラか。高級品みたいだぞ。髪飾りかな。白鷺を題材にして作ったかんざしです。髪飾りにもできますし、置物としても使えますよ。あなたをただ働きさせるわけにはいきません。これをどうぞ受け取ってください。Hadiah yang indah, terima kasih banyak. Aku akan jaga baik-baik. Hai,
るのがお上手ですね。それを見て私を思い出してくれるのでしたら、それだけで十分満足です。きっと見るたび思い出すさ。よし、じゃあ準備もできたし出発だ。椿って人のところに行ってみようぜ。 Oke, saatnya kita bertemu Subaki. Rupanya masih di kota ya. Kupikir di luar kota. Kayak di pedesaan gitu. Kok di sini sih? Oh, lebih rendah. Di mana sih? Di bawah sini. Oh, di sini ya. Buku catatan, kita coba lihat dulu. Mana sih? Tapi ini di bawah ya? Kita coba lihat kita harus kemana sih? Apa kita kesini ya? Oh iya, kita di bawah rupanya. Gue pikir di kota, ternyata di bawah kota. Mungkin sebagai benar-benar utusan rubah. Sosok khawatir ni nate mai limasta. Shikashi, koko made kita no desu kara. Yahari haitte tashikameta hou ga ii desu yo ne. Oh, so da na. Moshikashitara otakara ga aru kamoshirenai zo. So da. Shiki ni wa nante kaite aru nda? So desu ne.鶴は髪を飾るための花を運び、白さには四つの月光を袴に縫い上げた。きちんと着飾り、私は東へ向かって椿の名を七回呼んだ。すると瞬く間に彼女の家に通ずる道に私は立っていた。童話みたいなお話だな。お前のお母さんはそうやって椿の家に行ってたのか？ Memang terdengar seperti adaptus ya. なんだかある種の謎かけのよう
がします。もう少し近づいてから判断しましょう。Oh, ini nih, ada petunjuk. Nah, bagus.イナスマデプトス。これは本みたいだな。どうやらこれも手記のようです。もしかすると椿さんの手記でしょうか。皆さん一度外に出ましょう。ここの雰囲気は思っていたものとは少し違っていました。なぜかは分かりませんが、この手記をここで開けたくはありません。ディアンがもう僕はちょっとために、ね、暗い場所で文字を読むと目にも悪いからな。外に行こうぜ。僕はねとましょっちゃん。Oke, pergi keluar untuk meriksa buku catatan. Ayo, ini udah kelar belum? Udah sejam lebih, belum kelar-kelar nih. Cuma aja ini terakhir ya. Koko nara daijoubu desho. Hayaku, naka ni nani ga kaite aru no ka mite miyou ze. Kichou na utakara dattari shite. Paiman, diam. Kanushimi da. Doushita? Ikinari sonna kogoe de hanashikakeru nante, oira o kinchou saseru na yo.が手記を見るのを邪魔したくなかったんだな。あの手記、本当に何かあるみたいだ。なあ、最近とピンタラルパイマン。でも、彩香の表情を見るに、お宝じゃなさそう。一体何なんだろう。旅人さん、パイモンさん、大変お待たせしました。全然待ってないぞ。読むのが早すぎる。はい、すべて読み終えました。この手記に書かれた真実はあなた方にも共有すべきものだと思います。内容は思っていたものとは全く違っていましたが。違う？狐紳士の手記じゃなかったのか？狐紳士ではございませんでした。椿さんの正体は私のお母様でございます。dia berteman sama ibunya sendiri, berteman sama dirinya sendiri, aneh. 私もです。しかしこの手記の最初にはこう書かれていました。椿は普段の私と同じでありながら異なる存在。私が椿である時だけ上里佳代ではなく、ただの平凡な女の子になれる。以下のすべては椿としての私の生活を記録しただけのもの。手記の中に書かれていたのはお母様が日常で経験した出来事や考えでした。私たちが椿だと思っていた女性もお母様の考えでしかなかったのです。それって服の裁断図も異国料理も。はい、すべて私のお母様が試したかったことのようです。あなた方にとっては不思議に思うかもしれません。しかし私からすればお母様のこのような振る舞いはよく理解できます。それどころか実は私もそのような一面を持っているのです。手記を読んだ時、自分の考えがすべて人に見透かされているのではないかと思うほど、そこには私と同じ気持ちが書いてあり、あっけに取られてしまいました。あやか。
お母様がお父様に嫁いでから、ずっと上里家の守護として、すべての事務を担当してきました。高貴な身分であるシャブ業では、管理すべき点が多々あったのでしょう。それだけでなく、お母様の一元一行は上里家を代表していました。人々から常に注目を浴びせられていたと思います。そのような状況の中、自分のやりたいことをする時間もなかったはず。両親が亡くなった後、お兄様と私は上里家のすべてを引き継ぎました。その中で遭遇した数々の困難は、他の方には想像できないかもしれません。私が面倒ごとに会った時、いつもこう思うのです。お母様も以前このようなことを経験したのでしょうか。お母様ならこのことをどう対処したのだろうかと、お母様と離れ長い時間が経ったからかもしれません。私の記憶に残っているお母様は威厳ある高貴な一面だけです。しかしこれはいけないことなのです。この手記を読んだ時気づきました。お母様も私と同じように、どれほど大きな責任を背負っていても結局はただの人であると。綺麗なお着物を好み、各地の美食を食べ、見たこともない美しい風景を見る、それらに憧れていたのです。もしかするとあなた方はそのようなことを稚拙に思うかもしれません。しかし私は確かにそのような考えを持っています。Dua kepribadian kayaknya ya. Bisa jadi dua orang yang berbeda. Ibunya ini maksudnya kami satu. お母様が書いていました。稲妻の民たちの間で行われるお祭りにずっと参加したかったと。天気のいい夜に家から遠くを眺めると、たまにお祭りの明かりが見えると、私も見たことがあります。夜空を照らす明かりがとても綺麗なんです。とても賑やかで、そこの治安を心配するほど。しかし私たちの立場では、闇雲にお祭りに参加することはできません。特に両親がいた時代は、シャブ業と人々の関係はそれほど親しいものではありませんでした。私たちを止める人がいなくとも、突然シャブ業の人間が群衆の中に現れれば、皆さんに注目されることでしょう。一体これから何が始まるのかと思うはずです。お母様は人々がそうしてかしこまるのを嫌っていました。皆さんにお祭りの楽しさと自由を味わってもらえることを望んでいたのです。人々の邪魔をしたくない上に、あまり良かもない方でした。そのため一度もお祭りに行ったことがなかったようです。そうだったのか。じゃあ、あの祭壇図に書いてあった服って、祭りに行くときに着る服だったってことか。はい、お祭りでは異国からの料理も売られることがあったので、それも味わってみたかったのでしょう。こういうことを言うのは少々ふさわしくないかもしれませんが、お母様も意外と乙女な一面を持っていたのですね。ふさわしくないなんてことないぞ。お前のお母さんは可愛くて責任感のある人だとオイラは思う。知らず知らずのうちに、私がお母様の代わりに願いを叶えていたのですね。Bagaimana kalau kita tidak ke festival bareng gitu? Enggak ada konversasi kayak gitu ya? どうやらお母様のためにそれを行う機会もないようです。Kamu sudah melakukan banyak pencapaian. はい、分かっています。ありがとうございます。この一件で私もいくつかのことに気づけました。お母様と私、いろいろと通する点があるようです。お母様が直面したことは、
私も同じく向き合うべきこと。お母様は実現できない願いを椿に託した。私決めました。え、まさかお前も？いえ、私はこの方法を使うつもりはございません。ただ新しい目標ができました。悔いのない毎日を送りたいと思います。その旅人さん、私落ち着いて気をしっかりと。私たちのお祭りに興味はございますか？告知を見た時からずっと行きたかったんだ。あやかも興味あるんだろ？Jadi kamu benar-benar belum pernah ke festival? Hai. Ano, warawanai de kudasai ne. Watashi mo mukashi onaji you na nayami o kakaete itan desu. Shikashi, ima wa mou fukkiremashita. Watashi wa jibun no negai o kanaeru tame ni kokoro ni chujitsu ni ikiyou to omoimasu. Anata deshitara と私のわがままを責めることはないですよね。その私と一緒にお祭りに行ってくれませんか？あ、dengan senang hati。行く行く。祭りってうまいもんがたくさんあるだろ。それと楽しい遊びもな。よかった。お二方感謝します。今から行けばまだ間に合うかもしれません。そうだな。Oke, ini kayaknya nih terakhiran nih. Nah, quest terakhiran. Kok sini sih? Saita do. Demo, omotta yori nigiyaka janai mitai da. Douyu koto da? Kyou wa omatsuri no saishūbi.観光客もそろそろ帰っている頃合いなのでしょう。最終日は人も少なくなると聞きましたので、事前に撤収作業を始める屋台もあるそうです。私聞いてきます。どうしても一度は参加したいので。おう、その意気だ。オイラたちも付き合うぞ。OK, kita jalan barengLesbian ya, Yuri nih, Yuri. Hito ga sukunaku natte kita dake de, omatsuri wa mada owatte imasen.早く向かいましょう。おい、見ろ、あそこの屋台、お面がたくさんあるぞ。祭りに参加するにはお面をかぶるって聞いたことあるけど、今もそういった風習はあるのか？以前はそのような風習がありましたが、今ではお祭りを賑やかにするための流行り物となっています。絶対にかぶらないといけないわけではございません。よう、神里家のお嬢様じゃないですか。こんにちは。みんな綾香のこと知ってるんだな。さすが稲妻の有名人。もちろんさ、シャブ業の神里家は稲妻でもすごく有名な一族だからな。特に神里家のご兄弟は家を継いだ後しょっちゅう外に顔を出してた。神里のお嬢様を見たことがない若いもんも多いが、俺みたいに年を食ったおっさんは結構目にしたことがあるんだぜ。そんな、私とお兄様はただ義務を果たしていただけです。神里家の人間が祭りに来てるところなんて初めて見ましたよ。公務中ですかい？いいえ、こちらの旅人さんを案内してあげているのです。おお、旅人。そう言われると確かに知らない顔だな。
若いの、初めて稲妻に来たのか。楽しんでいけよ。ああ、そうだ。おい、野郎ども、神里のお嬢様が祭りに来てるんだ。撤収作業を早まるなよ。お待ちを。そのあまり大げさには、私たちはただ、どれまかし感謝するぜ。旦那、声をかけてくれなかったらみんな撤収してたかもな。だってもうじき店じまいの時間だろ。確かにそうだが、俺たちも神里のお嬢様が祭りに来るのを初めて見たんだ。それだけでも屋台を続ける甲斐があるってもんよ。そうだ、この二つのお面をお前さんらにやろう。いえ、もうこんなにもお世話になったのです。これ以上は。いいんですよ、持って行ってください。俺たちみたいな一般人も普段からシャブ業の世話にはなってるんです。どうかお返しさせてください。それを受け取ってくれなかったら、おじさん面目丸つぶれですぜ。しかし、もう分かりました。Terima kasih untuk kebahagiaanmu, Tuan. Enyo sunna. Tanoshi kereba ii nda. Oji-san, oji-san. Oira no bun wa? Oh? Omae-san ka. Kono chiisasa no omen wa warui kedo nai na. Ga dapat bayi mon. Oya, hitori dake. Omen nashi de matsuri ni shikashi nakya ikenai no ka? Paimon-san, daijoubu desu.お面は必須ではございませんよ。でも、なんか仲間外れにされた感じがするぞ。なら、葉っぱをかぶるのはどうだ。お前の顔なら十分だ。ドルンパフォン。いやだ。じゃあ仕方ないな。安心しろ。おじさんがすぐに小さいお面を作ってやるから。本当にありがとうございます。いいんですよ、神里のお嬢様。明かりがついてるうちに夜の祭りを楽しんでください。はい、では旅人さん、行きましょうか。あ、少々お待ちください。一つ説明しなければなりません。先ほどは緊張していて、その言い訳をしてしまいました。ここへ来たのはあなたの案内をするためだけではございません。私を信じてください。私はその心からあなたと一緒に来たかったのです。 Jangan khawatir ayaka, tidak ada yang tidak ada kesalahpahaman kok. はい。Oke. Okay. Udah hampir 1,5 jam ya. Lumayan lama juga nih questnya. Tabibito-san, mite kudasai. Omikuji no yatai ga gozaimasu. Ah, Ayaka-sama. Mezurashii desu ne. Kyou wa otomodachi to. Douzo yotte itte kudasai. Omikuji o yatte ikimasen ka?はい、一回おいくらでしょうか。綾香様は知らないかもしれませんが、僕の叔父は以前シャブ業の世話になったことがあるんですよ。あの頃はあなたの父親がご存命で対応してもらったんです。ですのでお金なんて取りません。え、本当にいいのでしょうか。もちろん、よろしければ僕の屋台で楽しんでいってください。それにそちらのお二方もどうぞ。旅人さん、ファイモンさん、どうしましょう。アヤカはみんなに好かれてるな。それじゃ遠慮なく。旅人さんが言うのなら私も遠慮なく。店主、おみくじをお願いします。はい、こちらになります。おみくじを引いてください。Tarik silap keberuntungan.
中を開けて運勢を確かめてみてください。あ、どうだった？オイラは中吉だ。なかなか悪くないな。私も中吉でした。旅人さんは？Rupanya aku punya keberuntungan besar dari antara orang-orang. それはとても幸運でございます。おめでとうございます。大吉仁。金色の恋が波を越え、高い名声を持ち、貴人と触れ合う。この先もきっと幸運が持ち続けることでしょう。いい兆しだな。おめでとうございます。皆さん運がいいですね。これほどの幸運ならこれから何をしようともきっとうまくいくでしょう。そうだな。これからもこの運が続いていくといいな。 Oke, kita pasti sampai ujung kayaknya ya. Ini ada pedagang makanan kayaknya nih.こちらは食べ物の屋台ですね。稲妻を代表する美食がたくさんあります。何か食べたいものはありますでしょうか？私が買ってきます。どれも美味しそうだぞ。全部食べていいか？もちろんです。でも残しちゃうともったいないよな。一つ一つ順番に試していこうぜ。この団子が欲しい。はい。あれも美味しそうだな。それとあそこの卵焼きも。食べてみたいな。では私はこの費用餅にします。はいよ、すぐ用意します。うん、ひよう餅美味しい。そうだろう、うちの屋台の人気名物なんだ。店主、オイラにも一つくれ。ぶしつけなことを聞きますが、これは何でできているのでしょうか？作りたいんですか？いいですよ、ちょっと待っててください。作り方を書きますんで。でかせらっしゃって新しいレシピだ。え、教えていただけるのですか？商売をする上でそういったものは秘密なのでは？皆さん、君南料亭の店主に異国の料理を教えましたよね。俺と彼女は古い友人なんです。普段から料理の腕を競い合ってまして。だから俺からもお礼をさせてください。どうぞ遠慮せずに。ありがとうございます。帰ったら必ずこの美味しいお菓子の作り方を勉強します。そちらのお客さんも一つ持ってけよ。美味しいぞ。terima kasih banyak bos。 ご自身の手で美味しいものを作る感覚、ぜひ試してみてください。はい、このお菓子の作り方を学んだ後、旅人さんとパイモンさんに試食してもらってもいいでしょうか？いいぜいいぜ、約束だ。はい、頑張ります。Oke. Kita dapat resep ya. Sakura mochi. Hai. Watashi mo sou omoimasu. Kyou koko de anata gata to issho ni omatsuri ni sanka dekite hontou ni yokatta desu. Kita udah hampir di puncak, tapi kita ngobrol lagi di sini. Ema o utteiru yatai desu ne. Inazuma no hitobito wa ema という五角形の木板に自身の願いを書き、それが叶うことを祈るのです。リーヨへの回答と似たようなもんか。これも願いを叶えるためのものなんだな。そこの人たち、エマはどうだ？祭りの最後に君たちの願いが叶うよう祈ってみないか？面白そうだ、試してみようぜ。でも字を書いたり絵を書いたりするのか。オイラは遠慮しとくよ。お腹いっぱいで頭がぼーっとしてるから今は頭が働きそう
お願いします。はい、絵馬二つです。どうぞ。旅人さんはどのような願いを書くか決めましたか？Sudah bagaimana denganmu? 私も決めました。お二人さん、願い事を文字や絵にして絵馬に書いてください。完成したらそこの絵馬掛け人前に展示するのか。よし、だったらオイラもやるぞ。オイラの腕前を見せてやる。これでよし。あなたの絵馬を見てもいいでしょうか？Baiklah. Oh, sama kakaknya ya. お兄さんですか？素敵ですね。きっと見つかるさ。自信を持て。はい。パイモンさんの言う通り、その願いはきっと叶うでしょう。私もあなたのために祈っています。あやかが書いたのって。天使閣か？はい、私の願いは稲妻の皆さんが平和に幸せに生きること、そして家族や友人が健康でいることです。この願いが叶うことを祈って。パスティアカンタカプルガン、ありがとうございます。あ、もうこんな時間ですね。え、もう行っちゃうのか？はい、お祭りもそろそろ終わりですので、楽しければ楽しいほど時が過ぎるのは早いものです。流れる水と舞い散る桜のように戻りましょう。なあ、私のせいね。旅人さん、私お祭りに来てこのように遊べる日が来るとは思いもしませんでした。場所は良いです。バラニャラニャラキとこれまでの付き合いから私の性格はもうご存知ですよね。私のような性格ではあなたがいなければこの日をこれほど楽しくは過ごせなかったでしょう。ありがとうございました。今日は私にとってとても大事な日になりました。永遠に心に刻んでおきます。お祭りっていいですね。規則もなく一人一人心の底から笑顔を浮かべられ自由で楽しい。機会があればまた行ってみたいものです。Aku juga mau pergi lagi. 本当ですか？それは良かったです。そういえば私って旅人さんと少し似ていますね。私たちどちらも兄を持つ妹です。あなたのお兄さんを早く見つけたいという気持ちよくわかります。いや、dia sangat penting bagiku。 はい、わかります。家族との縁にし誰にも断ち切ることのできない絆です。私たちが過ごすこの世界で最も重要な根でもあります。あなたならきっとお兄さんを探し出せるでしょう。決して諦めないでください。そのうん、友人として私があなたを見守り支えます。terima kasih ayah。 はい、そう言っていただけて安心しました。Ah, selesai juga ya. Selesai bukannya. Oh, ada cutscene terakhir. Ano, tabibito-san. Mau satu okonai tai koto ga o jikan o shoushou itadakemasen deshou ka? Udah ada cutscene terakhir kayaknya nih ya.
でしたか？私の舞、うまくできていたでしょうか？すっごく綺麗だったぞ。綺麗で、優雅で、おいら、よくわからないけど、きっとこれが芸術ってやつなんだな。さんがいいんだ。ありがとうございます。私、こういう舞には慣れていなかったのですが、恥をさらさずに済んでよかったです。ただの気まぐれで、こんなわがままを。そういえば、今日は本当にわがままばかりの一日ですね。sangat menyenangkan berada di sekitarmu gitu。私もそう思っています。あなたと一緒にいると、時間が過ぎるのが、とても早く、それでいてとても緩慢です。では、本日はここまでにしましょう。後の道は、自分一人で大丈夫です。OK、kita berpisah sama Ayaka ya, udah。おやすみなさい、旅人さん。Bagus juga ya Katsukene ya. Oke, baiklah untuk story quest karakter Ayaka udah selesai ya. Udah lumayan lama juga nih, 1.5 jam ya. Jadi kayaknya, jadi untuk video kali ini sampai di sini ya. Makasih semuanya yang udah nonton dan sampai jumpa lagi di video berikutnya. Oke. Okay.